デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。ダイソン SV27 のトリガーを交換するために必要な準備を始めましょう。まず、必要な工具を用意します。主にドライバーとトルクスビットが必要です。これらの工具がない場合は、近くのホームセンターで購入することができます。次に、掃除機の電源を切り、バッテリーを取り外します。安全第一ですので、このステップは必ず言ってください。バッテリーを外した後、掃除機の底部にあるトルクスネジを外します。このネジを外すことで、トリガー部分にアクセスできます。トリガーを取り外す前に、どのように取り付けられているかを確認してください。これにより、後で新しいトリガーを正しく取り付けることができます。トリガーが外れたら、内部にホコリやゴミが溜まっていることがあるので、清掃することをお勧めします。エアダスターを使うと効果的です。もしこの作業が難しいと感じる場合は、義務のない専門診断を提供していることを覚えておいてください。私たちのサービスを利用することで、専門家が問題を診断し、適切な修理を提案してくれます。新しいトリガーを取り付ける際は、古いトリガーの取り付け方を参考にしてください。ネジをしっかりと締めて、トリガーがしっかりと固定されていることを確認します。次に、掃除機の底部カバーを元に戻し、トルクスネジを再度締めます。これでトリガーの交換は完了です。バッテリーを戻して、掃除機をテストしてみましょう。正常に動作することを確認してください。もしお住まいの地域で作業するのが難しい場合は、ご自宅での集荷と配達のサービスを利用できます。私たちが掃除機を引き取り、修理を行った後、再びお届けいたします。最後に、修理前の見積もり提供が可能ですので、事前にコストを把握することができます。電話不要、移動不要で、簡単にご利用いただけます。安心してご相談ください。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。